そうかしら。こんな日は気持ちがワクワクしてニコニーと遊びに行きたくなるわよね。私はならないけど。あのね、じゃあはっきり言いますけど、練習が休みだってのになんで勉強しなきゃいけないのよ。練習が休みだから勉強するんでしょ。あとそこ英単語の綴り間違ってるから。こんなのわざと間違えたに決まってるでしょ。なんでわざと間違えるのよ。遊びたいなら早く宿題終わらせちゃえば。あきちゃんはどうなのよ。さっきからずっと本読んでるじゃない。今日の宿題全部終わってるし。っていうか次の授業の予習も終わってるし。化け物。人聞き悪いこと言わないでよね。毎日ちゃんとやってればこんなことにはならないんだから。小学生の頃から8月31日に宿題始めるタイプだったでしょ。うるさいわね。マキちゃんは勉強ができるからニコの気持ちなんてわかんないのよ。まあわかんなくはないけど。え、勉強できないの？勉強はできるわよ。できるけど私にだってできないことあるし。マキちゃんにできないこととかあるの？当たり前じゃない。何ができないの？それは別に今関係ないし。ここまで引っ張っておいて別に今関係ないしはないでしょ。こんなこと言わなきゃよかった。で、何何？何がマキちゃんはできないのかな？そんなに嬉しそうに言わなくたっていいじゃない。ニコも何かお手伝いできるかもって思ったら嬉しくなっちゃって。どんなことができないの？そのほらアイドルっぽいやつ。え？ニコちゃんがやってるみたいなやつのこと。もうこの話はこれでおしまいにしましょう。もしかしてニッコニッコニー。あ、マキちゃんもやりたかったの？違うけど、そういう可愛い仕草ってアイドルっぽいとか思うわけ。マキちゃん、そのキラキラした目をやめてよ。ちょっと思ってるだけなの。ちょっとだけなんだから。なんだ、そんなことニコに言ってくれればいいのに。いつだってニコが手伝ってあげるよ。ニコちゃん、今日は屋上が使えないのは残念だけど、屋上じゃなくても練習できることもあるし。ほらニコに続いて。ニッコニッコニー。お勉強大好きニコニーです。いやよ、しかもお勉強大好きとかさらっと嘘を混ぜないで。文句が多いんだから。じゃあマキちゃん専用にアレンジしてあげようか。特別なんだからね。マッキマッキマー。ちょっと口が悪いけど本当は優しいマキちゃんです。そんなの絶対にやらないんだから。うん、マキちゃん怒らないでよ。ニコちゃんなら私の気持ち分かってくれるかもって思ったのに。相談した私がバカみたいじゃない。ううん、ニコはマキちゃんのこと何でも分かってるよ。嘘、ニコはちゃんと知ってるんだから。マキちゃんの可愛いところ。え、マキちゃん自分では気づいてないのかもしれないけど可愛いところいっぱいあるよ。やだ、そんなのやめてよ。恥ずかしい。だからマキちゃんの可愛いところをみんなにも教えてあげよう。ニコちゃん、ありがとう。いいってば。それより練習始めましょう。練習って何の？やだな、とぼけるつもり？ちゃんとニコに続いてよ。はい、ニッコニッコニー。はあ、もうこうなりゃやけだわ。ニッコニッコニー。もっと華麗に愛らしく。はい、もう一回ニッコニッコニー。ニッコニッコ。